ご挨拶から行ってみましょう。みんなこんにちは。あれ、ちょっとなんだか元気がないですね。みんな一緒にもう一回言ってみましょう。こんにちは。はい、どうもありがとう。私は司会のネギお姉さんって言います。みんな今日はよろしくね。さてみんなは今日ここに誰が来てくれるのか知っていますか？あ、じゃあみんなせーので言ってみましょう。せーの。はい、みんな大正解。時空戦士イバライガーが来てくれます。時空戦士イバライガーは未来で破壊されてしまった人間の心や地球の未来を変えるために現代にやってきた正義のヒューマノイドです。人間の悪い心から生まれる悪の軍団ジャークっていう悪者からここ世界を守るために毎日戦っています。さあ今日は一体どんなミッションが待っているのでしょうか。早速今日のイバライガーショーを始めたいところですが、その前にみんなに守ってもらいたいお約束が3つあります。まず1つ目にイバライガーとジャークが戦うこの辺とっても危険です。絶対にこっちに近づいてきたり、そこねブルーシートあると思うんですけれども、それよりこっち前の方に来たりしないでください。お願いします。2つ目に今日はイバライガーショーを見るためにこんなにたくさんお友達が来てくれました。どうもありがとう。これでね前の方のお友達が立っちゃったりしたら後ろの方のお友達どうなると思う？そうです、見えなくなっちゃいます。座っているお友達は立ち上がらないでみんなで一緒にショーを楽しめるように優しい心遣いをお願いします。そして最後に3つ目、これはねとっても大切なお約束です。それはイバライガーがジャークと戦っている時、それからねもしかしたらピンチになってしまうこともあるかもしれません。そんな時にはみんな声を合わせて大きな声でイバライガーって名前を呼んで応援してほしいんです。みんなの応援がイバライガーに力を与えてくれますよ。みんなできそうかな？よーし、じゃあ1回だけ練習してみようと思います。お姉さんがせーのっていうので、そしたらみんな大きな声で元気よくイバライガーって言ってくださいね。いくよ、せーの。みんなもっと大きな声でせーの。みんなバッチリ最高です。じゃあね今の声に負けないくらいイバライガーたちが戦ってる時に応援してくださいね。よろしくお願いします。それでは今お姉さんからみんなに言った3つのお約束、近づかない、立たない、応援する、守れるよってお友達は元気にはい。よーし、みんなバッチリありがとう。それでは最後までお約束を守って一緒にショーを楽しんでいきましょう。お待たせいたしました。それではね早速イバライガー呼んじゃおうと思います。お姉さんがせーのって言ったらイバライガーのこと呼んでください。いくよ、せーの。今行くぞ。どこ聞こえた気がする。イバライガーどこだ？今日はどうしたのかな？はい、今日はねジャークがやってきてもうイバライガーと戦ってるんだけど、もうねもうびっくりしちゃってこうやって慌てて出てきたんだよ。そうか、しかもマイクが届かなくてとっても慌ててしまったね。でも大丈夫、イバライガー来てくれるもんね。ぶっ壊したいな様、こっちこっち。ぶっ壊したいな様、なんとかイバライガーたちから逃げ切れたようですよ。
この例茨城がともめ、いつも邪魔をして。あいつの弱点でも分かればいいんですけどね。イバライガーの弱点？そんなのあるわけないじゃん。そうだよ。なんですって人間のくせに生意気で、ちょうどいいわ。あなたたちを叩き潰して憂さ晴らししてあげるわ。やだよ。そうだ、みんなイバライガー呼ぼう。せーの、イバライそこまでだジャック、お前たちの好きにはさせないぞ。時空戦士笑いがある。やった、もう見つかったの？ぶっ壊したいな、ここにいたな。もう逃がさないぞ。イブライガー、君は下がっているんだ。コードが伸びなくて下がれないんだよ。こっちがごめん。さあぶっ壊したいな、今日こそ決着をつけてやる。もういや、行きなさい戦闘員ども。きちゃーはっ戦闘員か。ぶっ壊したいな、これはお前だけだ。おのれ、待て、そいつは俺の獲物だ。黒き孤高の戦士笑いがあった。ブラックどけある、そいつは俺がぶっ潰す。やれるもんならやってみなさい。うわっやばいですよ、ぶっ壊したいな、そば。ここは逃げましょうよ。しょうがないまで問いかけよう。逃げやがってな。私たちが勢ぞろいしたんだから楽勝だけどね。おいガール、あまり調子に乗んなよ。同じライガーシステムとはいえ、お前は俺や R とは違いサポート用のセッティングのはずだ。今後は引っ込んでおいた方が身のためだと。それはそうだけど、でもジャックをほっとくわけにはいかないじゃない。だがお前にはミニライガーのようなバックアップシステムがない。破壊されたら元には戻らんぞ。ガール、君は無理はしないでくれ。ジャックはきっと私が倒す。これ以上無茶はやめるんだ。いやよ、私だってイバライガーなんだから、みんなを守るために戦うわ。たとえどうなっても。なら好きにするんだな。だが俺の邪魔だけはするなよ。じゃあな。ガール、本当にあまり無茶はしない方が。大丈夫よ。さあジャックを追いかけましょう。ガール仕方ない。なるほどね。おいコジャック、今の聞いたかよ。聞いた子じゃ聞いた子じゃ。どうやらバックアップシステムがないのがイバガールの弱点みたいだぞ。これはいいこと聞いた子じゃ。いいことって何？イブライガー、そんなに驚くことないじゃないか。何いいことって何？教えてよ。誰が教えたよ。なんでもねえよバカ。おい、あっち行け。そんなの教えてくれないとイバライガー呼んじゃうよ。待ってよ。何じゃあ教えてよ。それはさ、体にいいことだよ。いいこと？そうじゃ。体操すれば体にいい子じゃ。そう体操。どんなの？じゃあとっておきのジャック体操を教えてやるよ。よし、それじゃあ今からやるから見てな。いくぞ、ミュージックスタート。皆様、天気の良い手拍子をよろしくお願いいたします。閉じて、
掴んで投げる掴んで投げるジャークのポーズシャキーンおお、どうよこれがジャーク体操体操ね。でもなんだかな、一人で踊るのはちょっと恥ずかしいな。そうなの、じゃあさ、うん目の前にいっぱいお友達がいるから、何人か誘っていいよ。はい、よし、じゃあ聞いてみようかな。一緒にね、ジャーク体操を踊ってくれるってお友達、元気にはーい。はい、ちなみにね、今回のジャーク体操ね、ネットにアップするからね、そう顔が見えてもいいよっていう人、はーい。じゃあね、一人ずつぐらい連れてこようかな。元気なお友達がいいよ。元気なお友達。よし、じゃあ僕もね。靴履いてる。靴履いてね。はい、もうちょい一回下げて下げて。元気に、はーい。じゃああれかな、飛んで跳ねてくれてるお嬢ちゃん、マスクしてるお嬢ちゃんおいで。ね、ちゃんと靴履いてきてね。よいしょね。はい、おいで。はい、じゃあお名前聞いてみようかな。こんにちは。こんにちは。元気ね。お名前は？長谷川そうくんですか？そうくん何歳？そうです。そうくん来年何歳？ 4歳。 10歳。そんな風に言った方が来年10歳なのね。4歳。1年間に6歳年を取るそうくんです。来年楽しみだな。じゃあ続いてのね、お友達ね。こんにちは。こんにちは。あら元気ね。お名前は？ママやです。ももえちゃん？ももやちゃんは今日はどこから来たの？お家。いいよ。じゃあお家から来てどこに帰るのかな？はい、よくできました。お家から来てお家に帰るももやちゃんです。ももなの。ももなちゃんってごめんなさいね。私小林正明っていうの。よろしくね。はい、じゃあ続いてのね。まちなちゃんね。はい。こんにちは。お名前は？みわちゃん？みやちゃん。みやちゃん？違うらしいよ。みやちゃん。みおちゃん。はい、みおちゃんでーす。はい、じゃあね、そうくん何やってるのちょっとね。はい、じゃあせっかくだから今日さ、やつるぎも出てくれるって言うんだけど、そうね、やつるぎ出れるかな？来てくれる。やつるぎ来た。将来さあ、来た。いっぱい来た。なんか顔出てるからお友達がいっぱいできたみたいだ。じゃあね、今からジャンプ体操踊れる？大丈夫だけど、お友達たちが鬼丸さんだ。ぜひ、さっきの鬼丸さんって書いてあるマイク借りてたらね、どうでもいいですからね。じゃあね、曲なしで練習してからね、本番行ってみましょう。じゃあね、ちょっとね広がってみてもらっていいかな。じゃあみんないい位置取ってくださいね。はい。よし、それじゃあ一緒にやっていくぞ。まずはパンチを4回だ。いくぞ。パンチ。そしたら次は掴んで投げる。もう一度掴んで投げる。岩井方面ね。そしたら次は腕をくるっと回して胸の前でハートの形を作るんだ。そしたらこれを開いて閉じる。また開いて閉じると。そしたら次はキックを4回だ。キック、キック、高く上がるね。キック。そしたら次はまた掴んで投げる。今度は松戸方面です。そう、掴んで投げる。はい、そしたら最後にジャークのポーズだ。シャキーン。お、みんなよくでき、悪そうだなみんな。はい、じゃあね、本番いけそうだね。本番行ってみましょうかね。よし、それじゃあ本番いくぞ。ミュージックスタート。皆様、心を込めた手拍子をよろしくお願いいたします。ワン、ツー、スリー、フォー、パンチ、掴んで投げる。腕をくるっと回して開いて閉じて、キック、掴んで投げる。掴んで投げる。ジャーク
ーズジャギー。やったー。よかったね。すごいいいジャンプ体操踊れたからさ、こうさ前に出てさやってくれたお友達に何かプレゼントとかないかな。用意してあるんだな。なんだろう、何かな。さすが兄貴。ねえ、すごいいいねだろ。もらえるからね。うん、よかったね。じゃがじゃーん。イバライガーのサインリポスター。やったはい、これすげはー。ねい、ありがとうね。はい、じゃあこの後もねお席に戻って茨城川ショーを楽しんでってね、一緒にね踊ってくれたお友達とやつるぎのみんなに大きな拍手お願いします。じゃあね、村に戻って茨城川ショー楽しんでってくださいね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。どうだ、いいことだっただろ。なんかすがすがしい。じゃあさ、もう用ないでしょ。はい、帰ったら。じゃあそうだ、ね。早く帰れ。俺たちは早くイバガールの弱点を報告しないといけない子じゃ。バカ、そう言ったらダメだよ。イバガールの弱点。違う、口がじゃなくて間違えた子じゃ。なんだよそれ。くそ、バレちまったらしょうがねえ。イムライが無事に帰れると思うなよ。帰れろ。お待ちなさい。え、時空戦士未来がある。黄色に弾けるスパークル、未来がイエロー。青くきらめくシャイニング、未来がブルー。ケケミニライガーだ。茨城がご無事ですか。いや僕は大丈夫なんですだけども、こいつらイバガールの弱点を見つけたっつってもうなんかまずいんだよ。なんですって。くさ、邪魔させねえぞ。茨城がここは危険です。下がっていてください。はい。ジャック、行くぞ。こじゃおっはっとなかなかやるな。こうなったら兄貴、え、何？あとは任せた子じゃ。ちょっお待ちなさい。そうはいきませんよ。ブルー、イエロー、あなたたちはコジャックを追ってください。任せて。もちろんあなたも逃がしませんよ。さあ諦めなさい。と、そうはいかねえぜ。来いお前たち。何、まだ仲間が。油断したな。お前はこいつらと遊んでな。じゃあ遊びは任せていい。お待ちなさい。まずい、早く終わればいけないのに素直に通してくれそうもありませんね。仕方がない。ついてきなさい。うわっ、まったくもう失礼しちゃうわ。みんなして私のこと足手まといみたいにバックアップがなくたってやられなければいいんでしょ。そこにいるのはイバガールか。あんたはジャークス天皇ダマクラカズン。ダマクラカスン様、どうやらここにいるのはイバガールだけのようですよ。だから何よ、ちょうどいいわ。あんたたちを倒してみんなを見返してやるんだから。いいのか、仲間を呼ばなくていい。あんたたちなんか私一人で大丈夫よ。ほう、それは好都合だ。どういうことよ。バカめ、最初から狙いはお前だ、イバガール。なんですって。聞いたぞ。貴様はバックアップシステムを持たないヒューマロイド。つまり破壊されてしまえばもう元には戻らない。ここで貴様を叩き潰してしまえば茨城川どもの戦力はガタガタだ。行けセントリンども。くしゃー。
れまでのようだな。やっぱり私は足手まといだったみたい。愚か者め、今さら悔いても遅いわ。でもね、私が倒れてもRたちがいるわ。きっとジャークを倒してくれるわ。まだ強がりを持つか。R、ブラック、みんなごめんね。でも信じてるから、こんなやつには絶対に負けないって。黙れ、イーグルシは消えろ。うわカル一歩遅かったようだな、イバライガール。カル、まさかおいカル、返事をしてくれ。一か八か私がエネルギーを注ぎます。無駄だ。イバガールの機能は完全に停止した。もはや蘇らんわ。やはり私では。うわー、邪魔くらかす貴様、よくわかるよ。イバライガール、落ち着いてください。バカめ、どんなに叫んだところでもう遅いわ。うわー、ガール、イバガール、頼む、目を覚ましてくれ。誰でもいい、誰かガールを救ってくれ。無駄なことだ。人間の応援も今回ばかりは役に立たん。ガール、そんなさすがの貴様も仲間を失うことには耐えられんか。安心しろ、すぐに貴様も破壊してやるわ。大丈夫よ、お兄ちゃん。それだ。ブラック、その子は。私はイバガールのバックアップシステム、自分のミニガールだと。バックアップシステム、それじゃあ。私がお姉ちゃんを直してあげる。さあ、立ち上がって、お姉ちゃん。私は一体。ガール、よかったね、お姉ちゃん。あなたが私のバックアップシステム。一体誰があなたを。ブラックが私を作ってくれたの。ブラック、君が。ミニブラのメンテナンスついてた。これ以上無茶して俺の邪魔をされちゃかなわねえからな。そいつがいればイバガールもなんとかなるだろう。なんだと、せっかく見つけた弱点が。ブラック、ありがとう。ああ、やはり君もガールのことを心配してくれたんだな。バカを言うな。アマちゃんどもが目覚めちゃっただけだ。ミニガール、さっさとジャークを片付けさせろ。分かったわ、パパ。誰がパパだ。だって私を作ってくれたんだからパパでしょ。いいからさっさとやれ。よーし、行くわよ、ミニちゃん。私の力は癒しの力。この力でみんなを応援するよ。会場のみんな、私と一緒に応援して。みんな、今こそ大きな声でイバライガーの名前を呼んで、せーの。もっと大きな声で、せーの。やめろ、お前たち。みんなの声が聞こえるぞ。うおー、時空天使イバガール。時空戦士バライガーある。時空戦士イバライガー R。
ダマクラカスを。分かった、頼んだぞ。依頼がある。行くわよダマクラカス。望むところだ。ついてくるがいい。待て。さあどこからでもかかってきなさい。調子に乗るんじゃありませんよ。ミニガル、お前はよく見て戦い方を覚えろ。行きますよ。はっよっはっはっよっはっよっはっはっよっはっ強い。ここまでのようですね。ミニガル、お前さえいなければ。しまった。爪が甘えぞ、ミニガル。もう許しませんよ。時空鉄拳ブレイブインパクトファイヤー。はっよっは覚えてらっしゃい。ミニガール、怪我はありませんか？ならさっさと行くぞ。ええ、笑いがあるたちのもとへ急ぎましょう。あと一歩だったというのに。ダマクラカス、私の仲間を傷つけたお前は絶対に許さない。やられた分はたっぷりお返ししてあげるわ。ザキ、こうなれば二度と復活できんよ。バラバラに引き裂いてくれるわ。行くぞ。はっとどめだ。時間鉄拳ブレイブインパクトファニー。時空旋風エターナルウィンドフレア。おっと、これで終わりだ。やつらにバツ。二人ともご無事ですか？あ、みんな無事だ。ガールもこの通り。今回はミニちゃんのおかげで助かったわ。これからもよろしくねお姉ちゃん。あ、私からも頼む。ガールのことを助けてやってくれ。それじゃあ俺は帰るぞ。ブラック、私頑張るね。好きにしろ。だがガールの真似して無茶すんじゃねえぞ。ブラック、やはり心配なんですね。だってパパだもん。違うって言ってんだろ。とにかく気をつけるんだな。そうだミニガル、例のことは任せたぞ。じゃあな。例のこと？どうだろう、わかんない。きっとブラック照れてるのよ。そうね、今回はブラックのおかげで新しい仲間もできたし、ブラックいいとこあるよね。あ、そうだね。みんなよかった。どうもありがとう。いや、会場のみんなの協力があればこそだ。会場のみんな、私たちはこれからもジャークと戦っていく。新たな仲間や応援してくれるみんなと力を合わせて、きっとこの世界を守り抜く。これからの千葉を、茨城を、そして世界を作るのは君たちだ。君たち一人一人が千葉と茨城の未来を明るくするヒーローなんだ。みんな素敵な未来を共に作ろう。そうだ、せっかくだからさ、みんなで一緒にあーってやろうよね。よし、それじゃあもう一度いくぞ。みんな素敵な未来を共に作ろう。チークン選手、バライがある。はい、かっこよかったイバライガーたちに大きな拍手をお願いします。はい、みんな今日は見に来てくれて本当にどうもありがとう。はい、それではですね、お別れの挨拶、さようならではなくて、もう一度も会える魔法の言葉、イバイバイでお別れしましょう。せーの、イバイバイ。それじゃあみんなまた会おう。バイバイ。それじゃあみんな、イバイバイ。
皆さんまたお会いしましょう。バイバイ。僕たちともまた会おうね。